今来ているところは正寂市民ルーム前であります。今日はですね、12月27日、2019年実質上の通常の平日としては最後にはなるんですけれども、その正面の方に向けるとですね、こうやって府営住宅の方がですね立ってあります。そして、こちらから信号を渡って進んでくると駐輪場があり、そして阪急の正寂駅の方へと向かうことができるんですね。で、今回はこちらの正寂市民ルーム前の方からですね、豊野車庫前の方まで歩いていきます。こちらが大阪府営の、摂津正寂住宅ということになります。中層のですね、8階建てがですね、メインのですね、に5号館があって、中にはですね、このように中層の、5階建てがあります。この正寂住宅の中を抜けていきたいと思います。するとですね、そこから上がってくるとこのように、自動車両が乗っていて、滑り台ブランコ、そして高低差のある電車と、そして砂場と、そしてこの人にですね、こういう場所があるんですね。そして奥の方に行くと、この、災害用のですね、かまどにもあるベンチが置かれてあります。そうするとですね、正面にスロープが見えてきました。その右側の方が正寂駅、南側に駐輪場ということになります。有料駐輪場ですね。少し斜め向きにですね、ちょっと撮っているんですけれども、そちらをちょっと正面に向けると、今、日差しの方がですね、ちょうど真ん前に差していますので、ちょっとこのような向けでですね、撮っているということになります。そしてこちらがですね、府道14号線、その下にですね、府道14号が通っているということになります。こちらが正寂川になります。奥の方に進むと阪急正寂駅があります。ちょうどこちらがですね、摂津市と吹田市の境ということになります。そうするとですね、その階段のすぐ手前に吾妻遊園ですね、これ吹田市になるんですけれども、吾妻遊園の姿があります。高低差のある鉄棒、コンビ遊具、砂場、そして手前の方には、正方形の形をしたですね、ベンチのついた休憩場所、そして、二人掛けのベンチが置かれてあります。そして後向きに進むと、府道14号線が伸びているということで、その鹿をくぐって摂津方面へと向かえるということですね。そしてこちらが、摂津市側、吹田市側から見る摂津市方面の、街並みということになります。そしてしばらくは、正寂川を左に見ながら、その河川敷のですね、住宅地の中をですね、歩いてくることになります。奥の方に身を向けると、今日はですね、生駒山がですね、本当に綺麗に見えていてですね、そのテレビ塔のですね、建物を、見ることができます。実はこの道をもうまっすぐ進むだけなんですね。この道をまっすぐ進んでくると、相川の歩道橋へと向かうことができます。その高層の建物の左の方にですね、ゲートのようなものが見えていますが、相川の歩道橋が見えています。で、この地点が600メートルということになります。右の方に目を向けると、南正寂ふれあい公園の正面が見えてきます。こちらに関してはですね、別途動画で紹介していますので、今回はですね、紹介の方は省略にしたいと思いますけれども、その左手の方、その橋を渡ってくるとですね、こちら相川歩道橋の姿を見ることができます。この橋を渡って大阪市の東淀川区方面へ入ってきます。こちらが相川と見て、そしてこちらが摂津市方面の相川ということになります。奥の方に行くとですね、このようにですね、橋がかかっているんですね。そして奥の方へ進んでくると、摂津市図書館の方へと向かうこともできます。まさに摂津市と吹田市の境となる地点ですね、歩いているということで、今相川歩道橋を後にしました。ここから先行くと摂津市、そしてこちらがですね、吹田市になるんですね。そちらから進んでいくことになります。今日はちょっと風の方が強いんですけども、ちょうどですね、
茨城方面ですかね、ちょうどですね虹がかかっているのが見えますね。そして雲自体の方もですね、このようにもう冬のようなですね雲になっていて、本当に風もですね冷たく感じてきます。今は南長尺5丁目付近の、住宅地、愛川沿いを歩いているんですが、この地点で 1.1 キロとなります。この前の動画ではですね、動いてですねゆっくり紹介できなかったんですが、淀川右岸流域下水道愛川左岸ポンプ場のですね建物、ご紹介してます。そしてですね、南方面へ向かってくると摂津市と大阪市がそれぞれ所轄する、橋が見えてきます。こちらが摂津市が所轄する別府歩道橋であります。そしてこちらの方にですね、そのポンプ場のですねゲートがあって、右の方に進んでくると、白鳥橋のですね、その白い橋の姿を見ることができます。その橋と橋の間にですね、このようにですね、ベフ水道がですね、流れているということですね。そして向かい側奥の方に目を傾けると、中層のですね大阪市営の住宅の建物を見ることができます。この前の動画と同じように、イタカの車高のですね裏を通っていきますが、ちょうどこの地点が 1.5 キロとなります。右にですね、ベフ水路、いわゆる磐田水門へつながる水路、そして左の方には5階建ての40年以上経ちますけれども、市営住宅があって、その先ですね見えてくるのがイタカの車高ということであります。イタカの車庫の裏側を通過しましたが、それとはまた別の方にですね、西側の方の方にもですね、このように、市営住宅が建ってあります。その間の市営住宅を抜けてくるということになります。イタカの、車庫、西のですね市営住宅、中層の5階型が立ち並ぶ、市営住宅の周りを左に見ながら、進んでますが、ちょうどですねこの辺り、高層のですねマンションも見えてきました。2キロ弱を歩いて大阪シティバス、南海バスのですね伊高の営業所の方にやってきました。でここでですね今日はフィニッシュではありません。この先に行くとですね東伊高の会館があるんですけれども、この先の伊高の小学校のですね建物見えていますが、この正面で今回はフィニッシュにしたいと思います。右手の方には泉屋が運営するスーパーマーケット丸徳市場板川店があります。2キロを過ぎましたけれども、こちらの方にですね東板川の地域の皆さんがですね利用されているセミセリフレリ形式になっているんですけれども、こちらのスーパーマーケット、最近はですねスーパーの方も生産時にですねセリフレを行う場所がですね店舗が本当に多くなってきたような印象ですよね。だいぶスーパーマーケットの形式も変わってきたように思えられます。左手の建物が大阪旧府営になりますが、大阪市営の板川の第6住宅になります。すべてですね23棟あるんですけれども、13から16棟がですね板川の小学校寄りにあって、1号棟から先がですね古い北側に位置しているということで、ちょうど板川の3丁目を歩いているということになります。そして右手の方に目を向けると、大阪市営の板川の住宅の、建物を見ることができます。2から4号棟が14階建て、そして5階がですねちょっと見えにくいんですけれども、5と8号棟がですね4、5階建てになっていて、6、7、そして9号棟がですね、8階建てあるいは7階建ての、住宅ということになります。エレベーターの方はですね、まあ、2、3、4、そして6、7がですね、スキップ式ということで、全ての階には止まらないというエレベーター構造にはなっているんですけれども、さあそしてですね信号が見えてきました。板川の小学校の正門の方にたどり着くことになります。完全とですねもう年末年始の雰囲気になって閑散としている板川の小学校の正門前、まあ、私のですね母校になるんですけれども到着となります。その向かい側の方には板川の小学校前のですね板川の車庫行きのバス停があります。
さて、今回はですね、正寂市民ルーム摂津市の方だったんですけれども、そこからこちらまで、31分51秒をかけて 2.46キロ、3479歩の225キロカロリーで来たんですけれども、今日はですね、12月27日もう通常の平日最終日なんですけれども、風の方がですね、西寄りの風がちょっと強く吹いてきて、緑の木々がですね、激しく揺れる時もあるんですけれども、まあ天候の方は今は晴れ間がですね、戻りつつあるんですが、まあ摂津市のですね、相川の歩道橋にを渡った瞬間に虹も見えてですね、まさに、冬、雲もですね、冬らしさがあって、これぞ冬の雰囲気、ようやくやってきたという印象を持たせられますね。ただ今年は、気温が非常に高めで、まだ雪の方もですね、舞っていないということで、さあこの後の冬がどうなるか、高温の冬になるのかもちょっと懸念されるところなんですけれども、なんとかですね、平年の冬になってほしいというのが私の願いというふうに感じますね。正寂市民ルーム前から、板鹿野小学校前、正門前までを歩いてきました。